この工具なんて呼ぶ？イエーイ。これね。これですね。わかりますよ。わかります。電切り。レシプロ。レシプロ。電切り。電切り？電動で切るやつだろ。いや、じゃあまあまあ。いつも言ってんじゃん。電切り持ってきて。ニュアンスで持ってってましょう。林さんだけですよ、それ読んでんの。ああ、はいはいはい。これね、もうあれしかないですよね。サラダ。これみんなサラダだね。ちょっと仲いいのが出ちゃったね。海馬見えちゃいましたね。最終問題。マゼラー。なんて言うんだ？なんて言った？マゼラー。マゼラー。ミキサー。ミキサー？これはミキサーでしょ。これはって、じゃあマゼラーはどれなんですか？マゼラーはマゼラー。大きいやつはミキサー。あ、これは大きいからミキサー。ミキサー？ミキサー？ミキサー。あ、ミキサー？ダメです。